どうも皆さんこんにちは、黒いくやみと申します。今回から、マインクラフトの生声実況っていうのをやっていこうかなっていうふうに思いますよ。はい、ってな感じで、普段マインクラフトは自分の友達と一緒に生配信とかしたりはしてるんですけど、なんかマイクラの実況動画ってあげたことなかったなって思ったんで、今回からマイクラの生声実況の方をやっていこうかなっていうふうに思います。はい。で、今世間ではあれですね、 1.17 がちょうど昨日公開されて、これ今撮ってる時間が6月の10日で、最新のリリースが6月の9日昨日だったんで、今ウーパールーパーが追加されたり、アメジスト鉱石が追加されたりってことで、ちょっとまたマイクラ界隈盛り上がってるかなって思うんですけど、そんな中で僕は、せっかくだったら最新のリリースの、ね、1.17 やれよって思うかもしれないんですけど、僕がやるのはちょっとやりたいモッドがあったんで、そっちの方やっていこうかなって思います。なんで今回プレイするバージョンは 1.16.5、 はい、1.16 になります。はい、こんな感じですね。で、今回入れているモッドなんですけど、モッド今回はメインモッドとして、これなんて読むんだろう、やべ、英語読めねアドベント・オブ・アセンションっていう、20種類の新しいディメンションを追加して、で、それに伴った新アイテム、新装備、新モブを追加してくれるっていう、まあ、冒険とかアドベンチャー、意味同じだな。まあ、アドベンチャーとかサバイバル、冒険系が好きな人にとっては、もう、この上ない、もっと、なんじゃないかなって思うんですけど、新ディメンションの追加なんで、まあイメージとしてはオレスポーンモッドとか、あとはザ・トワイライト・フォレスト、まあ黄昏の森ですね、あそこら辺と、まあ、似たような感じなんかなって思います。はい。で、それ以外にはモッドをいくつか入れていて、まず一つは、皆さんおなじみのオプシワインモッド、まあ軽量化モッドですね、と、それからこういう感じでいろんなアイテムのレシピとかを表示したりしてくれる、ジャストイナフアイテムズだったかなっていう便利系のモッドですね。それから、右上に表示されてるこのミニマップのモッド、ジャーニーマップっていうモッドですね。このモッドと、それからあとはトロヘルスダメージインジケーターっていうモブの体力を表示してくれるモッドの計5つのモッドを入れて、今回はマインクラフト実況やっていきたいなっていうふうに思います。じゃあよろしくお願いします。てな感じで、初期スポーン位置がいきなり、こうなんか、若干洞窟っていう、もうすでにここ危ないよね。で、これ、ジャーニーマップモッドって、これ今自分がいるバイオームを表示してくれるんですけど、まさかのレアバイオームのジャングルですね。初期スポーン位置が。恵まれてるって言っていいのかわかんないけど。はい、まあそんな感じで、ね、この広大な自然の中でサバイバルやっていきたいなって思います。いやーでもマイクラ実況な、いつもなんか生放送とかでやったりこそしていれど、
こうやって録画って形で実況するの初めてだから、なんだろう、うまくできないかもしれない。まあそこら辺は多めに見てください。いずれそのうちね、まあ、慣れていくと思うんで。まあ、初っ端からジャングルだったのはちょっと運がいいな。カカとかも手に入るし、まあ、取れるものは取っていきましょう。なんかいるね、早速。なんか飛ばしてきてない？なんか飛ばしてきてない？ん？ゴブリン。なんかめっちゃ、あ、竹あんじゃん、目の前に。いいね。てか、いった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 、いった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 。あれ攻撃だったの？え、じゃあ今までこう当たってなかったってこと？え、どういうこと？怖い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 。めっちゃ、こんな離れてんのに。え、貫通してるあれ。え、これ、ちょっと危ないね。逃げますか。逃げるが勝ちやで、こんなに。逃げよ逃げよ。まあ、とりあえずね、安全なところに来て、作業台作って、木の棒作って、ピッケル作って、ブランチマイニングいきますか。いやー、にしても、こうやって、おー、なんか、ん？ん？金塊？あ、そう、なんか、その、アドベント・オブ・アセンション・モット、まあ、AOA って呼ばれてるモッドらしいんですけど、このモッドなんかいろんなスキルとかが追加されるみたいなこと書いてあって、まあ、実際どういうもんかっていうのは全然、なんかおる。で、海洋チャージャーって。びっくりしちゃったな。で、まあ話戻しまして。まあ一応ね、なんかそういう、あ、なんか、スキル的なものも追加するみたいなこと書いてあったんで、多分今のがそれっすかね。そういうスキル的なものって可視化できるのかどうかわかんないんですけど、まあ、そこもおいおいね、調べていきながらやっていこうかなって思います。なんか昼間でも油断できない、あの、様々なモブが追加されますみたいなこと書いてあったんで、まあ、まさにさっきそれの洗礼を受けたって感じですね。いきなりね、ゴブリンが遠隔攻撃仕掛けてくるとは思わなかった。だってゴブリンって一番最初のモブでしょ？まあ、一番最初にあったモブがゴブリンっていうのも、まあ、アドベンチャーしてれないみたいな感じちょっと思うけど、その一番初っ端からさ、最初から出てきたモブがいきなり遠隔攻撃仕掛けてくるってさ、ちょっと理不尽じゃない？対処できないっつうの。おや？もうこのモッドに関してはほんとわかんないことだらけなんで、もう何の下調べもしてない。なんか、説明欄みたいな、このモッドの説明みたいなとこにちょろっと書いてあったことを軽く読んだだけなんで、いやもうほんとに何が起こるかわかんないっすね。で、まあ夜になってしまったわけなんですけれども、多分だけど、あの、モブがやばいと思うんで、あとこれ、あの、一応、難易度ハードでやってるんで、あ、固定しときますか、ハードで。ハードで。ハードで。とりあえずまあこんな感じで、初の拠点完成拠点って呼べる代物ではないけどベッドもねえしな。まあとりあえず今外に出ても多分危ないんだよねとか言ってもやっぱ気になっちゃうんだよな。なんて言うんだろう、俺アドベンチャーのがすごい好きなんで、まあちょっとね軽く冒険出ちゃいますか。あーやだなーハードだしなーこれ、やだなー。ジャンプじゃないのか、走ってると今のやつ追加されるのか、あの普通に羽生えたマークのやつ。
何なんすかね、あれ。熟練度とかレベルアップ機能みたいなのあんのかな。その辺も全然わかんないんで。まあ今んとこ、昼間に見かけたゴブリンと海洋チャージャー以外は、普通のモブだね。夜に湧いてるモブは。逆に考え、やべ。ちょ、調子乗ったな。しょっぱなから、窮地なんだけど。まずったなぁ。これ、陸地も、おぉ、もうスパイダージョッキー湧いとるやんけ。え、スパイダージョッキーってレアモブじゃね？亀いるし。え、スパイダージョッキー、レアモブだよね。なんかおる。なんかいる。バグアイ。怖っ、怖っ。え、もうやだぁ。怖っ。あ、スパイダージョッキーとは表示されないんだ。雲デスポンしたんだけど。あのスケルトン雲乗り捨てやがった。なんてやつだ。やっぱ一番最初に作っておきたい武器は遠距離武器だよね。って考えたら雲とスケルトンはやっぱどうしても倒しておくべきかな。まあ、雲は遠距離投棄してこないんです。いったー。めっちゃいった。おー、なんか。うん。情報量多すぎてわからん。どうしてリソースの表示？あ、これか。なんだろうね、これ。あんま理解してないけど。まあ、なんか、あるんでしょう。リソースを表示。右上のやつなんだろうね。なんかいますね。爆弾魔。ボマーやんけ。なんかインコみたいな鳴き声聞こえるけど、これボマーの鳴き声じゃないよ。あ、ボマーの鳴き声っぽい。行った。待って、水中でも爆撃食らうっけ？え、本来食らわないよね。あ、こいつの鳴き声だ、やっぱり。どうした？ん？どうかを手に入れた。あ、なんか面白いな、これ。え、なんか買い物とかもできるってことかな。それともただクラフトに使うだけかな。ちょ、ワクワクしてきたな。あれ、今なんか2個出てこなかった？気のせいか。あれ、もしかして、はぁ、あ、あと今なんかディソースで隠れてて見えなかったけど、なんか進捗解放したね。これか。いずれかのスキルでレベル2に到達する。なるほどね。よくわかんないけど、一応スキルレベルというのが存在するらしい。いろんな動作っていうか、自分がやったことに対して、スキルポイントが少しずつ溜まってくみたいな感じなのかな？でもスキルレベルが上がっていけば、そのうち、その上がった分だけ恩恵を受けられる的な感じなんじゃないかな？とりあえず、食料調達と、それからあれだよね、村探しに行きたいな。とりあえずボート作って、旅に出よう。なんかある。取りに行こう。おーっとありますね。なんだろうこれ。平和精霊。あ、下落ちた。
え、何なんだろう謎。特別アイテムとかではなかったな。平和精霊って書いてあるってこと、全く浮気はないってことよね。まあでも平和精霊がいるっていうことは平和じゃない精霊もいるってことよな。なるほどね。危険な精霊もいるってわけか。戦いを好む精霊とかいるわけだな。まあ現段階でも結構ね、こういう感じでそこそこな、なんだろう、モブとかアイテムとか新要素の追加とか結構いろいろあるけど、やっぱね、このモッドの一番のメインは20種類以上の新ダンジョンじゃねえや、新ディメンションにあるから、まずはディメンションを早く移動したいよね。まあそのために多分ある程度は装備とか整えておかないと、多分まあ即死ルートだと思うんだけど、まあ装備を整えるっつった時に何したら皆さんは何をしますか。多分ブラマイが一番安定してるんだよね。防具とかすぐ作れるし、まあ多分ね、洞窟とかがあったら洞窟とかを探索する方が鉱石の見つけるっていうか鉱石の採取率はね、そっちの方が高い気がするんだよね。だからとりあえずそうだな、洞窟を、でも洞窟探索するにしてもちょっとね、資材が心もと、隠れてるキノコ、隠れてないんだよね。隠れてないんだよね。ふわふわふわ。うわぁ、びっくりした。生きているキノコ。え？いや、奇跡的に埋まって攻撃できてないけど、埋まって動けなくなってるけど、まだいるわ。これやばいぞ。これ多分あれかな。あっ、村だー。やったー、やった村じゃん。うわー、やったー。ちょっと待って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 、よかった村だー。村見つけられてよかった。あ、ここいいな。ちょっとここ、使わせてもらおう。おっしゃー、これでちょっと安定そうだな。と思ったんだけど、あいつは村人は攻撃しないのか。なるほどね。とりあえずいろいろ、村を見て回ろう。エメラルド。素晴らしい。テスト見っけ。うわ、すご、うわ、優秀じゃん。いいね、チェスト結構たくさんあるから嬉しいね。お、ラッキー。まあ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 。村人がたくさんいるのはいいよね。いろいろ取引できるから。おー、チェスト。コンパス。いいね。てか、村が広いなぁ。村広じゃん。おー、チェスト。アイアンゴーレムさんいるじゃないですか。よかった。オッケー。一通り見て回った。じゃあ一通り見て回ったんで、こっから、軽く、村の整地、整備をしていきたいと思います。はい。それじゃあ、ここからはね、整地のね、やってる風景を後ろに流しながら、整地中に、起こったことを、ピックアップして、ここで紹介していきたいなって思います。はい。まず一つ目はこちら。いきなりドガーンつって雷が鳴ってね、え、何って思って、ちょっとあたり探してみたら、謎のブロックが落ちてまして、で、これちょっと軽く調べてみたんですけど、どうやら他のディメンションに行く際に必要になってくるブロックのようです。で、お次は、トロールの商人に会いました。冒頭の方で、爆弾魔とかを倒したりした時に、
と銅貨をドロップしたんですけど、そういった銅貨とかあと銀貨もねあるみたいなんだけど、それをここで取引として使えるみたいですね。行商人みたいな感じですね。はい、以上です。はい、というわけでやっと道の整備が終わりました。あー長かった。まあ、とりあえず一回道の整備したところを見ていきましょうか。ここは、まあ、とりあえずこんな感じで設置してって、でこの先はまあ何て言うんだろう、港っていうか船止められるような場所、そう、船止めるときにこっから来れるようにみたいな、そういうところを使おうかなって思ってます。で、まあこっちに行って階段を登った先に道がなかったんで、ここはなんか家かなんか、なんか一軒ぐらい建てて、まあそこに来るための道にしようかなって思ってます。まあ今日やったのは大まかな道の整備だけなんで、あ？かわいい。けどちょっとかわいそう。そっか、俺からは逃げるのか。まあ、ここはね、こんな感じで、ちゃんと4方向行けるように整備して、こんな感じでね、竹があって、で、一応道が繋がってて、なんかこう、実際にこういう感じに、道が。Hello! オッケー。実際にこういう感じにね、道がなってたんで、まあこの通りにやってます。そこ何作ろうかなっていうのは悩んでるんですけど、まあ水辺に浮いてるような感じで、なんかもう一軒ぐらい家作れたらいいなって考えてます。そんな感じかな。で、一応こっち側道があったんですけど何もなかったんで、ここもなんか、まあ、周りにベリー変えてるからベリーに関係したものなんか家作ろうかな。こっち側の方は一直線だったから、ここは比較的やるのは楽だったかな。で、道ここで途切れてたんで、まあこの左右にまた住宅街みたいなね感じで家何軒か建てていこうかな。こういう空いてるところとかもね、建物建てたりして、建物を建てたりしてね、村をもっと充実させていこうかなって思ってます。で、お次は西側ですね。一応道が2つあったんで、ここすっごいもう荒れ地だったんだけど、とりあえず土で埋めて、で、まあこういう感じでね、上下2段に分かれてるような感じでやりました。ここ結構お気に入りゾーン。で、一応こっち側も行くし、こっちから登ってってこうも行けるよみたいな感じですね。で、あそこが一番最初の地点で、あそこからこうやってこっちもちゃんと道を整備しました。ここもね、ここで道で、まあいろいろ家作っていこうかな。で、一応こっち側ね、この拠点のすぐ隣のところは、まあ、釣り堀みたいな、まあ、釣りできるエリアにしようかなって考えてます。そんな感じですかね。まあ、そんな感じで、村の道の整備と、それから次回やっていくこと、まあ、村、ちょっと発展させつつ、次はですね、一個は新ディメンション増えてみたいかなっていうふうに、思っています。そんな感じで今日はこの辺に終わりで、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。